分かったことがあります、はい、なんかこのレバーが ね全部寝てるなーなんて思ったんですよ。私最初ね随分寝かせてあるんだなと思って、もっとこうじゃないのと思ったんですよ。このねやっぱほらポジションもアップだしね、うん、ただね上げてこう握ったらヘッドライトのディマースイッチってですか、廃炉切り替えするところあるんですか、これが当たる当たる、そうだからこれ以上起こすとこの今のレバーの位置からもっとこうねこっち側にやると、まあ、ここがギリギリですかね、うん、であんまり寝かせるとほら乗りづらいじゃないですか、こうなってこういう風になっちゃうからね、スペースでこれぐらい、まあ、こうまっすぐにね、うん、こうまたがった位置からまっすぐになるようなあれじゃないと、こうでもやりづらいしもちろんこうもやりづらいんですけど、で調整してちょうど当たらないところで、ハイビームはこれを前なんですよね、前にこうパチッてやるとハイビームなんですよ。でハイビームの時に握った時にこれが戻っちゃって意味ないじゃないですか、ね、ギリギリ当たらない、うん、ここでこれ以上上げると当たっちゃうんで戻っちゃうんですよ。自動でロビングです、ね、戻せるんですよで、ね、だからまあ ここが一番ギリギリかな、うん、そうこれ以上、まあ、でももっと寝てた最初ね、随分寝てんなと思っておかしいよなと思ったんですけど、うん、まあ、これがちょうど、うん、いい感じじゃないですか、はい、ねえ、と思って、そう、それまで分かんない、とりあえずこれぐらい、普通これぐらいじゃないのって勝手に調整してで、いざねこうやったら、ん？あれ？当たるじゃん、ね、まあ、変わってますよね、でだからレバーをもっとこう逃げるようなレバーにすればいいんですよね。でこのレバーだとちょっと、ただこれ純正だからね、どうしようもないんですけど、まあ、あと内側ちょっと削るとか、いやそれは無理だね、そんなことやったらないのもんね、ね、しまいます、はい、これを、お客様連絡済みね、何々様ご制約みたいな書いて貼ってあるお店もありますけど、何々様とかやっぱ今ダメなんですよね。そうすると例えば A 様 B 様 C 様みたいなね、いう感じになるのかなと思ったりしますが、あんまりちょっと入れると危ねえな、少し余裕を持たせてね、うん、危ない、よろめく重くて、出られないね。だからまたがって、ね、ここいいじゃないですか。ね、わかんないね。こんな感じでね、はい、しまいましたね。で、まあ、うちに来てこの車両をね、あ、これっていう方いないと思うんで、あれなんですけど、まあ、普通だったら、ね、この売約済みとかね。割ったりするのかなと思ったりいたします、はい、さあ、そしたらですね、あとね、売約組の車両、ね、売約組の車両はね、あれなんですけど、1台、あ、そう、レギンポイント、ね、どちらにしても、レギンになるのがおそらく土日、CB も土日だっておっしゃってたんで、ちょっとね、レギンしまいますね。良かったですよ、冷気にね、エアクリーナー交換しようと思ってね、ちょっと触って、やっぱりね、うん、ダメ、やんないと、そう、そういうことをね、思いましたね。大抵ね、あ、これ、ちょっと気になるなっていうのをやっとかないとね、後で交換するんですよ。はい、これ、NMAX か。NMAXありますか？で、下部がこことそこに入って、あと CB190SS、なんかやんなきゃいけないなと思ったのは、レバーのね、
あもうスイッチ、ハンドルスイッチのあれがこう少しこう動くんで、はい、もうそういう仕様なんですよね。嫌ですよね。だからあの両面テーブルみたいなの入れて、ほんでこう動かないようにね、うん、ちょっとしようかなと。それはちょっとやんないとね、はい、っていう感じですね、はい。さあ、そしたらですね、今日はねあれです、そう、もう6月もね今上旬もう終わって中盤に差し掛かってね来ますけど、あの CB じゃなくて TS-185 ですね。 TS-185 の、はい、そう、そう TS-185 ね、で一応ほらもうそろそろだなと思って、でも連絡来ないからね、月曜日とかにね、だからお金振り込んでくださいっていうのはないから、あの予約金だけは払ったんですよね、うん、予約金は払ったんですよ。なんでその残りのね残金を払うと思って、でまあいつ来るのかなって言ったらね、申し訳ないですけどちょっと6月下旬ぐらいにお願いできますかねっていう、いう話なので、はい、やっぱりこういろいろたところに出るっていうのもねあるのかもしれませんが、まあしょうがないですね、うちとしてもね。だからちょっとあのお客様には大変申し訳ないんですけど、もうしばらくちょっとお待ちいただいてですね、はい、まあ6月下旬やっぱりだから後の方にご注文いただいた方は、7月上旬になっちゃいますかね、まあ、順次にねやらせていただきますので、やっぱり1日そうですね、内容を考えると、まあ、2台とかねそれぐらいがやっぱりちょっと厳しい、それぐらい他に何もやることなければねまた別なんですけど、まあ、2台ぐらいがちょっといいところかなと思いますんでね、はい、やっぱりあの動画も撮りたいですけどね、もちろんほら黙って何もねただ撮ってただ撮りっぱなしで、ずっと作業するっていうね、そうすれば多分1時間半ぐらいから2時間ぐらいで終わるとは思うんですけど、工程がね、うん、ただまあやっぱりあとそれだけではないのでね、やっぱり途中でねオイル交換とかやらなんだっていう話があるとやっぱりね、あ今ちょっとできませんってね全部断るわけにいかないですからね、それはそれでちょっと、ね、で、であの他の車両ですね、一応ちょっと聞いてみたんですけど、例えば AG200F これはねもう完売、あとですねオーストラリア仕様の WR250R これもう完売、はい、もうありませんっていうことらしいです。もちろん TS はないです、はい、ないっていうね言われちゃってるんで、はい、だからないですね、はい、っていう感じですね。うーん、 WR も魅力的でしょね、そうオーストラリア仕様、日本で作ってるやつでしょ、もちろん AG200F も日本で作ってるやつ、はい、まあ、またね、売れるんであれば多分買ってこられるとは思うんですけどね、多分まだ普通に売ってる車両ですから、ダブル R の方はないですね、ダブル R の方はもう生産終了してるみたいなんで、もう本当にさ250のね最後にとりあえず探して数台なんとかゲットしてそれを持ってきてみたいなね話なんで、ちょっとまあ、その辺のはちょっとしょうがないんですけど、まあ、他の車両に関してはね普通に現行で売ってる車両の中でもちろん買えるなと思います、ね、まあ、そうするとそれの場合は適正価格ですよ。だからもうないっていうとねどうしても高めになっちゃったりするんですね、で販売店でもねもうそれ売ったら終わりですから、やっぱりちょっと高めになりますよ。 TS もやっぱり相場高いですからね、うん、本当にもうないっていう話なんで、また鈴木さんが作ってくれればね現地で、ね、欲しいっていうね話があって、でまたね何百台もね、うん、現地で、まあ、やっぱ仙台とかですかね、100台にあげちゃやらないですよね、うん、でまた作ってねっていうのがあるのかもしれないですけどね、なかなかやっぱりもう時代がそういう時代じゃなくなってきたんですからね、もう電動にしなきゃいけないとかね言ってる時、まあ、あの国によってはもちろんね作れ売れる国もあるかもしれないですけどね、さあそんなところでですね、はい、とりあえず今日はこれで終了、うん、あじゃない終了じゃないじゃないじゃない CB190SS のちょっと スイッチやったよね、うん、で一回外して、で両面あの強度の両面テープないで、両面テープ止めるわけじゃないです、ピンは出てるでしょ、ピンは出てるんだけど穴がちょっと大きいみたいで少しこう動くんですよ、だからそれがダメなんで、まあ、ちょっと巻いてね、そういえばこう固定されるじゃないですか、まあ、それでちょっとやろうかなと思っているのでございます。はい、ということで、とりあえず
店長どうしたの。店長750です。準備。AC の金180準備 OK で CB190SS もはい、それで準備 OK ってね、ありがたいございます。はい、ね、その後ね、やっぱりもうなんか売れないと困っちゃうなとか、 あと NMAX 準備 OK ってます。はい、いいですね、ありがたい、だんだんちょっとね、少しずつ回しができると嬉しいと思います。はい、あの、どうですか。